毎年やるグリーンカーテンどうですか？皆さんに教えてあげてください。グリーンカーテン暗いですよね、部屋の中がね。こっちの方が日が入って明るいよという感じでしょうかね。暗いかな。この時期がね、緑がいっぱい見れますよね。竹おいで、竹もおいで、おいで、竹おいで。何なの？ゴーヤの花の香りはふんわり甘くて優しい匂い。窓を開けるたびに風に乗って部屋いっぱいに広がっていく。ただそれだけで心がふっとほどけて幸せで満ちていく。